Selva.88でした。俺の口に入った。ああ、入った、入った、はい。やっとだから、海が終わった。はい。で、はい。最近パソコンの練習をしてて、ちょっと動画のアップの時間がちょっと多いので、ちょろちょろっと。このやっぱりエボまでなんですよね。止まるか止まらないかのこのギリギリと。安定が早いですよ。上がんない、上がんないから。ベトナムで買ったんです。ベトナムで買ってきた。ベトナムで。今日はつけ毛つけてない。今日ないね。後ろから見るといつもお姉ちゃんっぽいんですけどね。これね。